授業始まってるぞ。俺勉強はいいから。お前ダンスやってるんだってな。先生もな、高校時代バンドやってたんだよ。正直勉強なんかよりバンドに夢中になってて、まあ先生はお前みたいに授業サボる勇気はなかったけどな。たださ、結局先生もそのバンドの夢破れちゃってさ、その時思ったのが、ああ勉強しててよかったなって思ったんだよ。勉強ってそういう保険のためにもあると思うんだよ。先生、俺は絶対絶対プロになるから。うん、プロか。両足が完全にへし折れてる。